はい、こんにちは。アースシナウシレオレオそのやりかということで、ね、何時1時の20の5分かということでね、ちょっと昼間のひとときをいう形ね、というところでちょっと自己満のジャガジャガをねやらさせていただこうか。ちょっとこれカメラアングルちょっと上向いてる、こうしたらねちょっと字が見えへんね、正直ないし、ね、このあとちょっと今日はまかない、人間が食うやつ、今日ほらスーパーでこれあったから、これね、これ初入会って書いてたゴーヤー、ね、これチャンプル作ったろ思ってこれ丸かじりちゃいますというところでね、よろしく。この模様はまた天津食堂はX かなんかでね、また、Facebook かなんかでね飛ばさせていただこうかなという形、ね、リーちゃんのいわゆるクレンジングからな、シャンプー、泡シャンプー保湿までやって、でちょっと一服しそうなところ、レオは今ハウス、じいちゃんは廊下ということでね、ちょっとだけやって、まかない作ってゆっくりできるかどうか、こんなところがね、筋トレせなか、選手飛ばしてました、申し訳ないもう90キロ上がらへんかもわからん、それからまあ80ぐらいで抑えて怪我せんようにね、やらさせていただきます。よろしくお願いします。街の片隅で ちょっと分かれへんね、自分でもどれになったんか、そのあたりね、まあまあええね、例えばそう気持ちね、やりたかっただけやから、やっぱり晩だけよりも3日やから昼も会いたいかな、ありませんからね、どうで
お昼の貴重なお時間をむちゃくちゃなことして、ごめりんこというところでね、まあまあとりあえずハッピーにやらさせていただいてね、ハッピーに、日曜日も お仕事中の方も申し訳ないけどラストまで頑張ってほしいな。レオもこれほらレオちゃんも頑張ってるから、ほらベロ出してるもん、ベロ出してるな。ということで、ね、今日ちょっと館内雨パラパラ、散歩行けるかどうか微妙ではございますが、リーちゃんも全身にあって、全身でかけたわけちゃうけどな、部分的ですけども、今リラックスしてるからね、なんとか後半もよろしくお願いいたします。明日からまた冬の風が横さを吹き抜けてゆく、それでも目を目と生き抜く俺を恥じらう、嵐のまんまが寒くて凍りつくような夜を数え、だけど俺はこの街を愛し、そしてこの街を憎む、死にたいくらいに憧れた東京のバカ野郎が知らん顔して、どこだ、知らん顔して黙ったまま、ご一緒に。
るよ、そら。そんなん見えもだってね。この後ちょっとゴーヤチャンプルしてから、これ筋トレやろう。先週してへんから頑張ってよ。バイバイ、また夜お会いしましょう。今度はちょっとでっかい字のやつ持ってくるわ。バイバイ、よろしく。後半もよろしく。